行くよ。待てよ、乗ってるよ。9時25分出発です。はい、これ以上入れないです。入れないですね、これ以上は。はい、戻ろう。ちょっとどいて。顔を寄せないで。邪魔。これ以上はいけそうもないね。までですね。
巣を作ってるんだろうね。出るよ。ここはちょっと狭いかな。これ、かなり低い天井がちょっと邪魔。おお、隣へ。隣に続いてたね。うちはそこで終わりだね。面白かったね。もう一回見とこうか。そっから出てきて、こっから入って、こっちから出てきた。無理だね。のどちんこ洞窟だ。ここにあったんだ。確か奥から右の方へ抜けてたんじゃなかったっけ。違ったっけか。もうどれがどれだかたくさんありすぎて。奥も見てこようか。こんなとこに巣作るよね。
これで行き止まりだね。広いから回転できそうだけど、頭ぶつかった。よいしょ。こっちじゃない。まっすぐはさすがに無理だろうな、ちょっと。これは引っかかるね。ここを右に出るんだね。狭い。これがさっきの洞窟の出口かな。ってわけでもないのか。おっとっとっと。ち。無理だね。船虫だらけです。そこに洞窟が一つあるな。これをチェックしたら帰りますか。ああ、浅そう。ダメだな。割れ目だ。ちょっと入れないですね。
と数百年後には取れるようになるかもしれないですね。じゃあ突き当たりのちょっと浅めのところへまず行ってきますか。よいしょ。全然潜れなさそうですね。ここはもうダメね。洞窟じゃないです。じゃあ今日はここまでですね。戻ることにします。まあ面白かったね。なあ、きなこ面白かったよな。派遣が打ってある。洞窟潜らないの？うん。ここはね、結構面白いとこいっぱいあるから、楽しいですよ。きなこ降りちゃダメだぞ。待てだよ。きなこ待て。待て。まだ待て。